こんにちは、ウォッチミックスです。今回はオーストラリア初のマイクロブランドオーシャントゥオービット日本国内正規代理店神話商事様とコラボさせていただき、ファーストモデルとなるローツェを時計マニアの目線で徹底レビューしていこうと思います。このオーシャントゥオービットはカーデザイナーとして活躍してきた2人の方が設立した新鋭のマイクロブランドで、世界中の時計ファンの情熱に応える、そんな腕時計を生み出すことを目指し、オーストラリアでデザインしてスイスで製造されているそうです。今回レビューしていくローツェはドレスとスポーツが融合した都会的なスタイルになっていて、ビジネスからプライベートまでどんなシーンでも楽しめる洗練された腕時計に仕上がっています。デザインだけではなくて作りや着用感も徹底レビューしていくので、今オンもオフも自信を持って楽しめる腕時計を探しているっていう方はぜひ一度チェックしてみてください。まずはじめに実際に手にしてみたその第一印象なんですけど、それはやばい、想像していた以上に本物だって、そんな感じでした。それはこのローツェが凛とした深みのあるスタイルで、しかも時刻がとても読みやすい。それに本当に驚いて、一瞬でデザインの良さ伝わってきたんですよね。デザインについて公式サイトでチェックしてみると、1953年エベレストの登頂で着用されていたロレックスのオイスターパーペチャルからインスパイアされて、現代的なツールウォッチに仕上げてある、そういったことが書かれてあるんですけど、公式サイトの写真で見ただけではツールウォッチというにはドレス感ちょっと強いなってそう感じてたんですよね。で、実際にローツェ手にしてみると、まさに現代的都会的なツールウォッチそのものでした。スタイルは綺麗めでも視認性がとても高くて、どんな時も時刻の見やすさ抜群でした。それにメタルブレスの作りが秀逸で、着用感めちゃくちゃ良かったです。オーシャントゥオービットのこの記念すべきファーストモデル、このローツェ、驚くほど完成度が高くて、もう一瞬でやられました。ではデザインをマニア目線で細かくチェックしていこうと思います。今回レビューしていくこのモデルは文字盤がクラシックスチールというカラーなんですが、ブラックダイヤルに縦のヘアライン入っていて、その場の光加減だったり見る角度によって色目が変わっていくのがとても魅力的。深いブラックに見えたりシックなチャコールグレーに見えたりと、その色目が変わることで時計全体に奥行き感を演出している。この見せ方、いやーうまいですね。個人的にはこのカラーめちゃくちゃおすすめ。そして針の形状はちょっと変わっていて、単身はロケットをイメージしてあって、控えめなんだけどいいアクセントになっていて面白いですね。長針はブースターをイメージしたペンシル針、秒針はロケットの着陸船をイメージしているそうです。このブランドオーシャントゥオービットのその意味するところ、大海原から宇宙空間までというそのブランドイメージをうまく表現していますね。ここはファーストモデルとしてふさわしいアクセントになっていると感じました。こういった何気なく心に残る遊び心、個人的に大好きですね。そしてこのモデルがツールウォッチたるところなんですが、それは自分針とインデックスに秘密があって、とにかく視認性が高くて時刻がすっと読めるところ、それが本当にすごい。実際に見てみて驚きました。その秘密なんですが、針の形状と蓄光の形状を変えてあるところなんですね。蓄光っていうのはね、暗くなると光る塗料のことですね。針の形状はロケット型とペンシル型の組み合わせになっているんですが、実は蓄光はどちらも針先に向かって太くなるバトン型になっています。なので針先に目が止まりやすく、針の角度瞬時にね読めるんですよね。それは夜の暗がりだけではなくて、明るい昼間でも針の白い蓄光、それがねくっきりと見えるので、時刻の見やすさ抜群でした。スマートな針の形状をしているんだけど、蓄光をねバトン針のように見せるこの手法、めちゃくちゃうまい。こんなね裏技的なデザインになっているなんて、実物見るまで全くね想像してなかったです。それとインデックスもいいですね。これはツールウォッチのセオリー通りなんですが、12時位置が識別しやすい三角マーカーになっていて、3時、6時、9時
このインデックスが他よりもわずかに太くなっていて、クロスラインイメージしやすい。だからどんな体勢になっていても時刻の読み間違いが起こりにくい。これは地味だけどツールウォッチとしては非常にね重要なデザインポイントになっています。それに12時位置にあるオーシャントゥオービットのロゴも目に留まりやすいのもいい感じにね効いています。やっぱり12時位置がパッと見て分かりやすいっていうのはツールウォッチとしては重要なところですね。針にもインデックスにもフルで蓄光が入っているんですが、針の縁のメタルの部分、これがキラリと輝くことでスポーツ感は強すぎることなく上品な雰囲気に見せてあるのが本当にうまいところ。実際に腕につけてみて感じたのは上質感ですね。それは多分文字盤の広さと針とインデックスのサイズ、そのバランスがとてもねいいんでしょうね。シンプルなデザインだからこそそのバランスの取り方がとても難しくて、多分コンマ何ミリって感じで何度も何度も調整している。それがね想像できました。文字盤のディティールはツール的でも全体的な印象はとても上品で上質。この見せ方めちゃくちゃ素晴らしいですね。そしてケースは力強さとドレス感を併せ持ったそんなスタイルになっています。ラグはあまり絞り込まれず緩やかなカーブになっていて、ややゆったりとした印象、腕につけていてスペックよりも大きく感じるところありましたね。これがとにかくかっこいい、力強さが感じられて、褒めすぎかもしれないんですけど威風堂々、そんな感じあります。そのケースエッジには車でいうところのキャラクターラインのような細めのミラー面がスーッと入っていてスマートで都会的、そんな感じにね見せています。ベゼルは正面がヘアライン、サイドがミラー仕上げになっていてドレス感と立体感うまく表現しています。光沢こそ控えめなんですがシルエットが綺麗なので、腕時計のことあまり知らないっていう人には多分ねドレスウォッチのように見えるかもしれないですね。ガラスはボックス型のドームサファイアガラスになっていて柔らかな印象、ほんの少しクラシカルに見せてあるのがいいところですね。そして個人的にめちゃくちゃ気に入ってるのがメタルブレスの作り。もうこれがね素晴らしいの一言。見てわかると思うんですが、コマピッチが短くなっていてちょっと揺らぎがあるのが特徴。このローツェは特にね重たい腕時計ではないんですけど、腕時計の重さがメタルブレスに綺麗に分散されていて着用感とてもね良好でした。またメタルブレスに程よい揺らぎがあるので手首を締め付ける感じが少なくて軽やかな印象もあります。このブレスの作り方はツールウォッチとして腕時計の重さをあまり感じさせず疲労軽減をさせる、その考え方で作られてるんでしょうね。またバックルに向かってテーパードされているので手首の自由度がとても高いのもいいところでした。このメタルブレスの満足感非常に高いと思います。このローツェファーストモデルとは考えられないくらい完成度高いですね。そして一つ個人的なおすすめアクセサリーご紹介しておきます。このローツェのバックルはプッシュタイプで付け外しっていうのは非常に楽なんですが、微調整は工具で行うタイプなんですよね。若い方は腕がむくむっていうことがないのでそれでね全然 OK だと思うんですけど、私のように年を重ねてくるとどうしても夕方腕がむくんできて腕時計がきつく感じたりするんですよね。そこでマイクロアジャスト機構の入ったバックル、これが最高におすすめです。別売りのアクセサリーになっているので価格は6000円とまずまずするんですけど、工具なしその場でプッシュするだけで最大 8mm の微調整ができるのがめちゃくちゃ嬉しいと思います。ただ今現在はアクセサリー扱いになっているので腕時計と同時購入してもバックルが交換されずに時計とね同梱されるみたいです。なので自分でバックル交換するのが面倒っていう方は交換費用実費かかるんですが時計店で交換してもらう必要があります。ただ夕方に腕がむくむっていう方はこのアクセサリーのバックルにしておけばいつでもジャストサイズ、これはね嬉しいですよね。個人的に一押しのアクセサリーです。腕時計の全体の印象としては時刻の見やすさがあってかつ美しい、まさに洗練のドレススポーツ、そんな印象でした。必要以上に派手に見せるっていうこともなくてデザインと実用性綺麗にバランスしていてとても好印象です。またサイズも絶妙で数字的にはやや小ぶりな 38.5mm というそのサイズなんですがゆったりとしたシルエットを持っているので堂々としたオーラ伝わってきます。
このローツェは腕時計にあまり興味がない方が見ると普通っぽく見えるかもしれないんですけど、でも時計好きにはお、いいねって言わせる、そんなね素敵な腕時計に仕上がっています。いやもう本当にめちゃくちゃかっこいい。次に基本スペックと作りについて簡単に解説しておきます。ムーブメントは機械式自動巻きですね。スイス製の STP ムーブメントが搭載されています。28800振動、いわゆる8振動の高精度ムーブメントが入っていて、こういったところはやっぱり所有する満足度を高めてくれますね。安定性も非常に高かったです。そしてサイズは横幅 38.5mm、厚さ 11.5mm と小ぶりなサイズにまとめてあることによって腕の乗りが非常に良くて上品に見せてくれるいいサイズでした。そしてガラスは安心のサファイアガラス。サファイアガラスっていうのは非常に硬いガラスになっていて、普段使いしていてまず傷が入らないので安心して使えるのがいいところ。そして防水は 100m 防水ですね。100m 防水は時計本体を水の中にザブッとつけてしまっても大丈夫なぐらい頼もしい防水スペックになっているので、普段の汗雨っていうのはもちろんなんですが、突然のゲリラ豪雨あった時でも安心して使えます。スペックについては高精度なメカニカルムーブメント搭載、安心のサファイアガラスに 100m 防水と、普段使いしていてまずね不満出ることないでしょうね。またメタルブレスの作りがとにかく良くて、一日中つけていても重さが気になることなかったですね。本当にねここは素晴らしいと思いました。ちなみになんですが、実はこのローツェプロトモデルを登山家でありフォトジャーナリストでもあるプルニマさんが 8000m 超級の山々で実際につけているのもすごいところ。ほぼ2ヶ月間の間 5000m を超える過酷な高地でテストされていたそうです。こういったストーリーもこのローツェの魅力の一つですよね。実用性を追求した都会的なツールウォッチ、いや想像以上に素晴らしい腕時計でした。まだ届いて数週間なんですが、着用イメ写真少し撮影してみたので、コーデのイメージだったりサイズ感の参考にしてみてください。いかがだったでしょうか。シンプルでとてもクリーンなスタイルの腕時計なので、どんなコーデに合わせても本当に気持ちよく楽しめました。いやめちゃくちゃ気に入りました。個人的には大人カジュアルなコーデに合わせて手元をきれいめに見せて楽しむ、それが良かったですね。デザインとしてはドレス的な印象があるので、かしこまったビジネスシーンでも自信を持って使えると思います。どんなシーンでも自信を持って使えるメインの腕時計を探している、そんな方に一押しです。簡単にですが日本での購入についてご紹介しておきます。海外のマイクロブランドの場合、多くはね海外サイトからの直接購入となるので、英語表記が分かりにくかったり、輸入消費税がかかったりと、その購入までのハードルが高く感じる、そういった方は非常に多いと思うんですが、嬉しいことに今回コラボさせていただいた神話商事様が日本国内正規代理店となっているので、購入については日本の Yahoo ショップから簡単に購入していただくことが可能となっています。購入に関してやっぱりね安心感が高いのは嬉しいですよね。
まだこのレビュー動画を作成している時点では3モデルからの販売開始となっているそうなんですが、フルラインナップでの販売も予定しているそうです。概要欄に日本公式サイトとオーシャントゥオービット Yahoo ショップのリンクご用意しておきますので、気になった方はぜひ一度チェックしてみてください。今回はオーストラリア初のマイクロブランドオーシャントゥオービット日本国内正規代理店神話商事様とコラボさせていただき、ファーストモデルローツェを時計マニアの目線で徹底レビューしてきました。いかがだったでしょうか。とてもクリーンな都会的ツールウォッチで、つけていてとにかくテンション上げてくれましたね。めちゃくちゃかっこいい腕時計でした。このモデルだったらかしこまったビジネスシーンからトレッキングなどアクティブなシーンまで思いっきり楽しめること間違いなしです。デザインがいいのはもちろん、メタルブレスの作りも秀逸で着用感がとても快適。これはね、めちゃくちゃ嬉しいところでした。このローツェ気になった方はぜひ一度公式サイトチェックしてみてください。私の激推しです。最後までご覧いただきありがとうございます。これからも素敵な腕時計や時計関連の情報をご紹介していきますので、よろしければチャンネル登録と高評価をお願いいたします。